両政国一覧東海道カズサ国、海上軍海上軍は、カズサ国にかつて存在した軍である。中世には、海北軍とスケゼ軍とに分割され、江戸時代初期に市原軍の一部となった。現在の市原市のうちの養老川砂岩を領域としていた。下宇佐国にも読みが異なるものの同盟の海上軍があった。上海上国のみやつ子の領域を中心に、 編成された。養老川下流域の姉崎地区には、姉崎古墳群があり、これらの古墳は上海上の市長一族の、墳墓とされている。なお、俗日本期の神語系運元年9月22日上によれば、上海上国の宮津子の末裔とみられる、当軍の人、日の熊とねり正しだ手マに、数佐スクネの姓が与えられ、また、放棄六年3月2日上には同人を、 はやとせいとなすとある。万葉集は当軍の歌として、巻7に、夏、朝引く、海上方の沖津つに取りはすだけど君は、音もせずと、巻14に、夏、朝引く、海上方の沖津つに船は止めむさ、夜更けに蹴りの二種を乗せている。当軍には、島穴神社と姉崎神社の二つの式内社があるが、 カズ国の式内者は少なく軍中に複数の式内者があるのは当軍のみである。和名類受賞に記される軍内の里。演技式新明帳に記される軍内の式内者。中世には海北軍と助ケ軍とに分割されていた。江戸時代初期に市原軍の一部となった。ありがとうございます。